はい、どうも、シュです。今回はですね、人生を変えていきたいんだったらですね、環境を変えることをまず意識してみてほしいなという話をしていきますね。で、私はうつ病になって回復して、でその後仕事してるっていう感じの人間なんですけど、でその仕事の内容もですね、フリーランスだったり会社経営やったりとか、フリーランス時代は本当にいろんな仕事に手を出したんですね。食っていかなきゃいけないんで、うつ病になってからなかなかね、社会復帰とか難しかったからいろいろやってきたっていう感じなんですけど、いろんな仕事を経験するとですね、環境によって人の能力って結構変わるなってことに気づかされたんですね。これはもう仕事だけじゃなくて、人生も人間関係も何もかも一緒なんじゃないかなと思ってるんですけど、例としてやっぱり仕事が分かりやすいので、このまま仕事の話をしますけど、そのね、環境の力っていうのを軽視してる人が結構私多いなと感じてて、なんか例えばさ、僕はちょっとこの仕事は環境が合わないのでちょっとあんまり微妙っすねみたいなことを言ってる人がいたとしたら、大体次のように言われると思うんですよ。でお前さ、大人なんだからさ、どんな環境でもしっかりちゃんとやれよと。でもそういう風に怒られるとさ、確かにそうかもなって気がするじゃないですか。なんかいい大人だし、その環境によってね、自分の能力が左右されてしまうなんてどうなんだろうなとかさ、それって言い訳なんじゃないかなってこう思って、あ、自分の能力がないんだみたいな感じで責めてしまうっていうね、その気持ちもね、分からなくもないんですけど、でも逆の見方をするとさ、働く方も、働くことを支持する方もさ、お互いいい環境で働いてさ、爆発的に成果が出るみたいな方が、お互い幸せじゃないですか。金も儲かるしね。だからなんかその気合とか根性でさ、こうやれよって押さえつけてやらせるよりも、伸び伸びと働いてもらってさ、成果を出してもらった方が絶対いいじゃないですか。でもそういう風にならないのは、一つそのやり方がわからない、そのどういう風に指示出したらいいかわからないっていう上の問題と、ていうかほとんど上の問題なんですけど、その自分も下だった時、その従業員とかだった時にやっぱりこう押さえつけられてるわけですよ。私もそのサラリーマン時代っていうのは、なんでこんな理不尽なことやんなきゃいけないのかなっていう経験はやっぱりあるし、もうこれはもうみんな共通してるじゃないですか、普通に仕事してたらね。だからそういう経験をしてる人はですね、こう意識してるか無意識かはちょっと人によって違うけど、あえてやってるって人いるんですよね。要はその自分が受けてきた苦しみをお前も受けろみたいな。なんか人間ってやっぱり大人になってもその成熟しないんで、結局のところ昔の恨みとかね、誰かにやられた攻撃とかをね、他の人やっちゃうんですよ、どうしても。そんなね、なんか大人になったからもう俺はもうそんなことはしないみたいな、そういう成熟した人間っていうのは、意外とそういないです。そんな簡単に割り切れるもんじゃないからね、どうしてもね。で結局そのすごい広い話をすると、こう日本全体のさ、生産性が低いって言われてるじゃないですか。いろんな先進国がある中で、日本だけやっぱ給料が上がってないって問題があるわけですよ。ずっと横ばいなのよ。もしくは右肩下がりになってるわけですよね。それってやっぱり一人当たりの労働のね、生産性が低いから給料が上げられないっていう問題があるわけじゃないですか。でそれも結局働く環境が悪いと思ってるんですよ、私は。で今自分が会社の経営とかやってて、小さい会社なんでね、従業員とかも一人しかいないんですけど、自分が経営者やってると、やっぱり経営者の知り合いの人って増えていくわけですよ。そしたら自分は一社しか勤めたことないので、その会社のことしか知らないんですよね。そしたら自分の会社って、そんなに悪くないし、そこそこ普通なんだろうなと思ってたんですけど、確かに普通だったんですよ。もうなんか変な会社というか、特殊な会社ってのいっぱいあるし、なんかここだったらもしかしたら俺働けるかもなみたいな、職場環境とか社員さんたちのね、仲の良さとか、そういう環境も意外とあったりするんですよね。でそういう会社はやっぱりすごく売り上げ伸びてるし、一人当たりの労働生産性はめちゃくちゃ高いんですよ。でもぶっちゃけ言うと、その一人一人お話ししてると、その人自体の能力みたいなのは、多分そんな高くないだろうなってことが分かったりするんですよね。偉そうに言いましたけど、でもやっぱりチームとして成り立った時にすごく強いと。でそれはやっぱり環境がいいからだと思うんですよね。でその環境の良さっていうのは、本当にね、僕もまだまだ全部分かっているわけじゃないと思いますけど、ほとんどの人がやっぱり軽視してると思ってます。その自分の仕事が結果出せるのは、実力が8割、運が1割、環境が1割って思ってるんじゃないかなっていうような印象なんですよ。でも実際は多分ね、実力2割ぐらいで、運が3、4割ぐらいあって、残りが環境みたいな、私それぐらいなんじゃないかなって思ってるんですよね。で普段私のチャンネルでは、こうメンタルにいいこととか、その私のうつ病の経験をシェアしてるっていうのが中心になるチャンネルなんですけど、そういうチャンネルだからですね、やっぱり今メンタルの状態があんま良くない方っていうのが見に来てくれるわけですよ。でそういう方がメンタルをこう良くしていこうとか、なんか病気を持ってたらその病気を治していこうっていう段階の時に、療養する環境っていうのはめちゃくちゃ重要なんですよ。なんかついついこう精神疾患とかだったら、自分が弱いだけなんじゃないかなとか、
自分がダメなだけなんだろうなって思っちゃいがちなんですけど、案外そうでもない。まあもちろんそういう部分も全くゼロかって言われるとね、全然あなた悪くないんですよとか、もう全くあなたは何も努力しなくていいんですよっていうと、それはまあもちろん嘘になりますよ。それは嘘になるんだけど、まあ、でも大体自分で思ってるほど自分の努力よりも重要なことが他にあるっていう感じなんですよ。要は外から受ける影響とか、外の環境がもたらすマイナス効果とかプラス効果っていうのは、本当にあなたが想像している10倍ぐらいはあると思ってもいいんじゃないかなと思います。なんか私がこういう活動をしているからっていうのもあるし、自分が仕事でうつ病になってしまってね、結構大変な思いをしたっていうのもあるから、ちょっとポジショントーク的な感じになっちゃうかもしれないですけど、なんか嫌なんですよ、その仕事とかその環境が悪いのに自分が悪いんじゃないかって自分を責めてしまう人が増えるっていうのはね、これはね、本当になんかこうバカバカしいというか虚しいというか悲惨なんですよ。そのいや別に本当にあなたそこまで悪くないよっていう感じなのに、自分を責めてしまってね、悪いっていう感じになって一人で落ちていってしまうっていうの、まあ、さっきも言ったようにこれは自分の私の活動の内容とかもあって、ポジショントークっていう部分がもちろん一つあるんですけど、まあ、もう一つは本当にね、日本経済全体にとっても良くないからですね、そういう人が増えてしまうっていうのは、日本の景気が悪くなってるっていうのは、さっきね労働の生産性が落ちてるからって話しましたけど、そういう方が増えてしまっていることもね、私は一因になると思ってるんですよ。それはその人たちが弱いとかその人たちが悪いとかじゃなくて、まあ、やっぱり環境悪いんですよね。働く環境が悪いとか人間関係の環境が悪いとか、そういう感じで、しかも日本人って逃げないですから、なんか逃げたら負けとかね、逃げたら絶対ダメなんだって思ってる人多いんで、私はそういうこうマインドというか、そういう文化っていうのを本当に変えていきたいなと思ってるんで、これからもね、もう嫌なことやめろよとか、環境の方が大事だぞとかね、メンタルにいいことっていうのをこれからも発信していこうと思ってます。もちろんね、綺麗事って言われたりとか、まあそんな甘いもんじゃねえぞってね、怒られることもあるんですけど、いやそうじゃないんですよ。いや本当にそんな、みんな意識高くさ生きていこうと思ってないから、基本的にね。でそれよりもやっぱ大事なのって健康でいることだからね。健康でいることが何よりも大事なので、もう本当に私はもう叩かれても言い続けますからね。はい、というわけで今回以上になるんですけど、まあ、普段ね私はそのメンタルにいいことっていうのをね、これからもこれまでも発信し続けていきます。他の動画でもこういったそのメンタルにいいことっていうのをね、熱く語っているので、ぜひ他の動画もチェックしていただけると嬉しいかなと思います。そしてこの動画良かったなと思ったらグッドボタンと、チャンネル登録の方も合わせてよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。